今週の UK シングルチャートは、ショーン・メンデスとカミラ・カベロのデュエット、セノリタが先週の2位から上昇し、チャートイン後3週目にして1位を獲得した。カミラにとっては、ハバナ、2017年、メンデスにとっては、スティッチズ、2015年に次ぐ、それぞれ2枚目の全イギリスナンバーワンシングルとなった。ショーン・メンデス&カミラ・カベロ画像、動画。代わって、先週まで8週連続でトップをキープしていた。